どうもしゅんです。こんにちは。はい、ということでですね、今回は僕の就職活動の結果報告と今後のことについてお話できたらなっていうふうに思っています。僕個人の就活の状況としては、僕自身就職活動を通じて動画では面接いっぱい受けてきたんですけど、本当の就職活動というか企業に入るための面接は5社合計受けました。で、どういった企業を受けたかというと、大手人材企業を2社受けて、1社 IT ベンチャー企業、もう1社が、まあ、大手の IT 系の会社、最後がサイバーエージェントという合計5社受けました。結果から言うと5社中3社内定をいただいて2社は落ちました。で、落ちた企業はサイバーと IT ベンチャー企業ですね。それで5分の3っていう感じで僕の就職活動は終えることになりました。具体的な企業名に関してなんですけども、まあ、YouTube で皆さんにお伝えしたいなとは思ってたんですけど、 YouTube で結果報告動画を社名を出して言ってもいいですかって聞いたんですけど、まあいろいろ諸事情というか、まあ、守秘義務みたいなものを、まあ、諸事情により、言ってはいけないっていうふうに言われたので社名は伏せてお話しさせていただきました。本当は言いたいんですけどね。で、僕自身すごい就職活動を通じてもそうですし、就活終わってからもいろいろ自分のキャリアについてたくさん考えてきました。就活を通じて思ったことがいくつかあって、一つは新卒の一括採用ってあんまり意味ないんじゃないかっていうふうに思ったことが一つ。というのも、一つのスタートラインが働き始めることだとしたら、大学3年生に就活をして4年生に就職先を決めて、大学卒業したらみんな一斉に働くみたいな働き方だけが全てじゃなくてもいいのかなっていうふうに個人的には思ってました。みんな同じような面接を受けて、みんな同じような会社に入って、でそれが良しとされる風習みたいな、日本特有の風習みたいなところに自分自身がその中にいてすごく疑問を感じました。まあもちろん自分自身が就活をやっていく中で、そもそも会社を知らないとか、知ってる企業でも中の様子がわからないっていうところで負を感じて、自分自身の動画とか、まあいろんな自分の事業とかでその課題を解決するために、こういう YouTube の動画とか企業紹介動画を作ってるっていうのはすごく意義を感じてて、これからもずっとやれていこうと思ってます。で、もう一つが、自分自身就活中に言われたりとか、 YouTube の活動を通じて、出会った人たちに、福田くんは会社員に向いてないよとか、ハマったら熱中するけど興味なくなったらすぐ別のことに移っちゃったりとか、まあ計画性がなかったりとか、その組織の中でやっていく力はそこまでないかもしれないねっていうようなことを多くの出会った人から言われてきました。自分を分析した時にそういった計画性がなかったりとか、いろんなことをやりたくて目移りしちゃったりとか、協調性というか、まあ、自己主張がちょっと強くなってしまったりとか、組織に属することが得意じゃないのかもしれないなっていうふうに思うようになりました。こういう就活 YouTuber やってるんだから、本当に就職活動は本気でやってたし、21卒でどっかの企業に就職するつもりでした。自分の人生を80年って考えた時に、今この時に自分の今やってる YouTube とか、自分の今やってる事業とかを一旦置いて、どっかの企業に就職するか、そのまま自分の会社をやるか、本当に悩んだんですよね。僕が出した結論としては、今やりたいことを続けることにしました。なので、内定をいただいた3社に関しては、本当に失礼で、やってはいけないことなんですけど、辞退をさせていただくことにしました。まあ、自分でやりたいことを自分で決めて、まあ、自分で責任を持ってやっていくっていうことをしようと思ってます。先ほども少し言ったかもしれないんですけど、自分自身就活をやっていく中で、日本の新卒一括採用みたいなところに、疑問を感じたっていうところと、あとはなんか、まあ、これはちょっとずれるんですけど、面接って本来は交渉の場だと思うんですけど、どうしても面接官が偉くて学生が弱いみたいな立場に僕を含めて多くの就活生がなってると思うんですよね。で、それはなんでなってるかっていうと、自分自身にまだ力がないであったりとか、企業の方が偉いっていうふうに企業側が思っているからだと思うんですよね。それはみんな同じ時期にビジネス戦闘力とかもない状態で企業に入るっていうのが、まあ、当たり前になってるからだと思うんですよね。今まで通り大学3年になったら就活をして卒業後に、まあ、どっかの企業に入るっていうのが当たり前っていう、その道も全然いいと思ってて、そのための選択肢を増やす、そのための知ってる企業を増やすっていうところに尽力したいという気持ちもずっとあって、それプラス大学卒業したら絶対に就職しなきゃいけないとか、会社入ったら副業してはいけませんとか、そういうのではなくて、いろんな働き方とかいろんな生き方があっていいと思うんですよね。同一のレールではなくて、いろんなレールがあるんだよっていうことを自分自身の発信とか自分の生き方を通じて皆さんにお届けできたらなっていうふうに思っています。
まあ僕の理想の働き方としては、週3は自分の会社やって、週2はまあどっかの会社で副業して、週2はまあ家族で過ごすとか、そういった働き方がまあ一つの道としてあってもいいのかなっていうふうに個人的には思っています。自分自身キャリアっていうことについて考える1、2年だったんですけど、どの道に行くにせよ、自分自身で自分の人生を決めるっていうことが、正解か不正解かわかんないですけど、自分自身の人生の幸福度を上げるために大切なことだと思っています。なので、今言ったような就職活動の自由化、とか、まあ誰もが自分の人生を主体的に選べる社会を作りたいっていう風に思ってます。で、そのためにいろんな選択肢を知る必要があるし、いろんな人に出会ったりとか、いろんなものを体験しなければいけないと思ってます。そのための手段としてはたくさんあるんですけど、こういった YouTube チャンネルを通じて自分自身の考えとか経験したことを共有することであったりとか、自分たちの会社の事業として何か行うとか、まあサービスを作るとか、手段はたくさんあるんですけど、これからそれを一つ一つやっていこうと思ってます。中長期の目標として僕の今の夢は最少人数で上場したいなっていうふうに思ってます。今22歳なんですけど、日本記録の上場が25歳らしくて、まあそれは結構厳しいかなって思ってるので、僕自身大きい会社を作りたいとか、まあ1000人の社員を抱えたいですっていう気持ちはそんなになくて、小さい組織少ない仲間でちゃんと成果を出す、そして、関わってる仲間たちが豊かである、幸せであるっていうことの方が自分には向いてるかなと思ってて、まあ何年後になるか分かんないですけど、最小人数で上場するっていうのが今の目標です。まあ旬ダイアリーってチャンネルは自分のライフステージに合わせてコンテンツがちょっとずつ変わってるんですよね。まあ仮面浪人の失敗をきっかけに YouTube を始めて、仮面浪人 YouTuber から就活 YouTuber になって、まあ就活コンテンツというか、まあいろんな会社のキャリアっていうことを軸にやってはいくんですけど、これからどんどん新しいこともしていくと思うので、これからも よかったら応援よろしくお願いします。ということで、まあ、就活コンテンツはこれからも続けるし、副業であったりとか、転職か、いろいろわかんないですけど、いろんな働き方があるっていうことを、このチャンネルを通じて、これからも発信していこうと思っています。なので、よかったら応援お願いします。はい、ということで、こんな感じでダラダラ話しましたが、僕の就職活動は、一旦、終わりました。